さん、こんにちは。今日は筋力トレーニングを行っていきましょう。今日はですね、スクワットという運動をしていきます。その運動は足全体ですねを使っていきます。この運動をすると、日常生活、立ったり座ったりする動作、階段を上がったり降りたりする動作が楽にできるようになっていきます。なので無理ない範囲で一緒に頑張っていきましょう。はい、では椅子に座っていただいて、足を椅子の幅分ぐらい、肩幅よりちょっと広めの位置に足を広げていきます。で、少し足はご自分の方に引きながら座りましょう。で、つま先もやや外側を向け、膝とつま先いつも同じ方向を向くように気をつけていきます。では横向きます。ここから手は足の付け根に置いていただいて、背筋を伸ばし、お腹グッと下がりで、胸を起こしたまま足の裏でグッと床を踏みながら体を起こしていきます。で、お尻を後ろに突き出しながらゆっくりと座っていきます。この繰り返しになります。お尻を後ろに引いていただくと、膝がつま先より前に出ないので、必ずお尻後ろです。このようになると、膝がつま先より前に出て膝を痛める原因になりますので、そこを気をつけていきましょう。はい、では10回いきますが、無理ない範囲でいきましょう。膝が痛い方は浅めに膝を曲げていただいても大丈夫です。できる方はお尻が椅子につくぐらい座っていただけるとバッチリです。はい、では行きましょう。姿勢を正します。10回いきましょう。軽く体を前に倒してから、せーの、1、2、3、座りましょう。5、6、7、はい、2、2、3、4、お尻後ろ、3、6、7、はい、3、2、3、4、5、6、7、膝が痛い方は無理しないようにします。2、3、4、5、6、7、はい、5、2、3、4、5、6、7、足の腕を押しながら6、2、3、4、胸を起こして7、はい、7、2、3、4、5、6、7、もうちょっとです。8、2、3、4、5、6、7、はい、9、2、3、4、5、6、ラスト頑張って10、2、3、4、5、6、7、8、はい、お疲れ様です。ちょっとさすっていきましょう。はい、できる方はもう1セットないしは2セットやってみるとより効果的です。